この狭い部屋も1年以上かけていろんな改善をしてきました。机の配置を変えたり、観葉植物を置いたり、クリエイティブな発想はそんな小さな工夫から生まれる。不便に思うことがあれば自分で作って解決してきた。マグセーフは iPhone の背面に磁石で吸着するワイヤレス充電器で、 iPhone ユーザーの私はずっと前から使いたいと思ってました。それでようやく先月マグセーフを購入したはいいものの、そのまま使っていたらむしろ不便で不格好だったので、今週は自分のデスクの快適さ向上のためマグセーフスタンドの設計、試作、そして製品化に取り組んできました。 iPhone ユーザーの皆さんにもぜひ使ってほしいと思えるものになったと思います。 3D プリンターを置いたのと、この棚があるおかげでワークスペースが結構狭くなってしまってるんですね。なのでここになるべく場所を取らないようなスマホホルダーを作っていきたいなって思います。まずは思い描いているデザインを描いてみます。マグセーフは上からはめるだけ、薄い板状にしスリムに、少し角に丸みがあって組み合わせると台を重くしてバランスを取るイメージです。そしてここにもう一つ付け加えるものがあって、段ボールやクラフト紙は私の作品のアイデンティティなので、紙を製品に組み合わせることをコンセプトにこれまでも作ってきました。モダンクラフト紙はクラフト紙よりも綺麗で分厚い紙なんですが、この質感と厚みが大好きなので、このマグセーフスタンドにもモダンクラフト紙を使って自分の理想のマグセーフホルダーを作ります。まず1つ目のプロトタイプを作ってみました。2つのパーツを組み合わせるだけのシンプルなモデル。前面に紙を数枚重ねたデザインになっています。 3D プリンターに限らず製品開発の難しいところは、設計と実際作るものが若干異なることです。例えばこの接続部分、交差というものがあるんですけど、簡単に言えば、誤差のことです。すべての部品は作るときに誤差が生まれてしまうので、この誤差に対応できる隙間を作っておかないといけません。この製品では3つ接続部分があります。まず土台とホルダーの部分です。ここは接着する予定なのでぴったりでいいんですが、隙間が0だとプリント時の誤差で入らなくなってしまうので 0.2 ミリほど隙間を作ります。2つ目は紙とホルダーです。これはぴったりにすると紙が曲がってしまって失敗する可能性があるので、少しだけ余裕を持たせます。3つ目はホルダーとマグセーフ本体です。マグセーフはぴったりはめることで使ってる時は取れないんですけど、取り出す時はちゃんと取り出せるということができるようになります。はい、1作目作ってみました。入らないこれ半径ギリギリ攻めすぎたら入らなくなっちゃいましたね。実際にプリントアウトしてみないとわからないこともありますよね。交差に関しては作りながら最適な設計を探すとして、それに加えてこのモデルからわかる改善点をいくつか見つけて直していきます。そして何回かの試行錯誤を経て、ついにマグセーフホルダーが完成しました。いかがでしょうか。かなりうまくいってると思います。いくつか変更点があるので一つずつ見ていきます。まず上側の角をなくして丸型にしました。これによって縦置き横置きを切り替えるときに角に当たらないようになりました。次に支えを土台に追加しました。負荷がかかって倒れそうになってしまっていた部分をサポートして、より安定感が増したと思います。そしてマグセーフの裏側に穴を開けて取り外しやすくなりました。最後に磁石でホルダーを固定することにしました。充電したまま使うこともできます。
こうした細かい改善を重ねて自分だけのオリジナルマグセーフを完成させることができました。でこの製品の一番の特徴はこのモダンクラフト紙ですよね。クラフト紙を合計5枚使っていい質感と色合いを出しています。組み立て時にはこんな感じで一枚一枚慎重にボンドで接着してました。はい、ということで個人的にかなり完成度高く作れたと思うのですごく嬉しいです。こうやって日々自分に足りないものとか自分にぴったりのものを欲しい時に買ってくるんじゃなくてまず作ることを考えるっていうのが、昔から変わらない私の性格ですね。小さい頃はなんか仮面ライダーとかなんかテレビで見てたらなんかおもちゃを買ってもらうよりも先に工作用紙で自分で作ってみたりしてましたね。そういう人間でしたから、昔からやってることは変わらないなっていう感じです。これからも何らかのものづくりはしますし、動画にして投稿していきますので、もしここまで見ていただいた方にはぜひともチャンネル登録とそれから感想をコメントに書いていただければ嬉しいです。これからもこのチャンネルの応援をよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。